皆さんこんにちは。オタク石 VTuber の山吹おるかです。毎年夏になると必ず聞く熱中症。でもそもそも熱中症って何と聞かれると意外とうまく説明できない人も多いんじゃないでしょうか。今回の動画では10分で熱中症に詳しくなるをテーマに熱中症の仕組みから対処までお話ししていきたいと思います。ものすごくざっくり言うと、熱中症とは暑い環境にいるとき、あるいは暑い環境にいた後に起こる体調不良のことです。めちゃくちゃシンプルですよね。まず大前提として人間の体にはエアコンがついています。それは汗です。汗が蒸発するときに体の熱を持っていってくれる。これを気化熱と言います。プールから上がったとき風が吹くとめちゃくちゃ寒いですよね。あれです。熱中症はこのエアコンをめぐって2つのことが起きている状態です。1つは脱水。汗をかけばかくほど水分と塩分が失われて体がうまく働けなくなります。もう1つは熱そのものによるダメージ。汗で冷やしきれないと体の中に熱が溜まっていきます。熱中症は軽いうちは脱水の影響が大きいんですが、重症になると溜まった熱そのものが脳や臓器を傷つけるようになります。熱中症は昔は熱失神、熱痙攣、熱疲労、熱射病など症状ごとに別々の名前で呼ばれていました。ただ実際にはこれらは別々の病気ではなくて、軽い状態から重い状態までつながっていると分かってきました。なので今はまとめて熱中症と呼んで重症度で分けています。その重症度というのは1度から4度の4段階です。1度はめまい、立ちくらみ、生あくび、大量の汗、こむら返りなどが症状で意識ははっきりしています。涼しい場所で休んで水分と塩分を取ればその場で対応ができます。2度は頭痛、吐き気、だるさ、ぐったりする、集中力や判断力が落ちる。こうなったら病院に行った方がいい状態です。3度は受け答えがおかしい、まっすぐ歩けない、痙攣するなどの症状があり、さらに肝臓や腎臓などがダメージを受け始める状態です。これは入院が必要なレベルです。そして4度。これは最も重症で、体の奥の温度が40度以上あって、しかも意識に障害がある状態。1分1秒を争います。ただ、皆さんがこれは何度だと見分ける必要は全くありません。覚えて帰ってほしいのは、意識がおかしかったら、もう命に関わるレベル、ここだけです。軽症なら亡くなることは少ないのですが、重症は本当に危ない。だから、早めに気がついて、早めに対応することが大切なんです。では、どうやって熱中症を予防すればいいのか。ものすごく身も蓋もないことを言いますが、一番いいのは暑い環境にいないことです。もう本当にこれが最強です。じゃあ、どのくらい暑い日が危ないのかというと、実は熱中症のリスクは気温だけでは決まりません。意外と効いてくるのが湿度です。さっき汗が蒸発する気化熱で体を冷やしていると言いましたよね。湿度が高いと、その汗が蒸発しにくくなって体内のエアコンが効きにくくなるんですよね。それを反映したのが暑さ指数 WBGT という数字です。気温、湿度、輻射熱から計算するもので、単位は同じ度なのですが、気温とは別物です。ややこしいので、環境省のサイトでも度をつけずに書かれています。目安としては、暑さ指数が28度を超えると、熱中症の患者さんが一気に増えることが分かっています。気温の数字だけではなくて、暑さ指数を見る癖をつけるといいですね。そして、暑さ指数が特に高い日に出るのが熱中症警戒アラート。基準は33以上なので、特に熱中症になりやすい状態だと思ってください。お住まいの地域に出ていたら、暑さから身を守る行動をとってください。運動は原則中止レベルです。さらに上の熱中症特別警戒アラートもあります。過去に例のない危険な暑さという意味なので、全力で命を守る行動をとってください。暑さ指数もアラートも天気予報のほか環境省のサイトで確認できますよ。ここからは具体的な熱中症対策についてお話ししていきましょう。もし屋内にいられるなら屋内にいてエアコンを使うのが一番です。ちなみに皆さん、エアコンの設定温度は何度にしていますか？環境省は冷房時の室温28度で快適に過ごせる服装を促すクールビズを推進していますよね。この28度という数字だけが有名になってしまって28度にしておけば熱中症対策になると考える人もいるようです。でもここに間違いが2つあります。1つ目、クールビズが言っているのは室温28度であって
設定温度28度ではありません。これらは似ているようで違います。日当たりや部屋の広さ次第では、設定温度28度でも室温は31度なんていうことが普通に起きます。なので、部屋に温度計を置いてください。リモコンの数字ではなく、実際の室温を見ましょう。2つ目、そもそも室温28度では熱中症の予防には不十分だと複数の研究が示しています。オルカのおすすめは室温が26度になるようにエアコンを使うこと。思ったよりしっかり使うのが大事なんですね。そしてジメジメして湿度が高い場合には除湿機やエアコンのドライ機能などを使って湿度を下げるのもいいと思います。そしてもし屋外に出る必要があるなら暑い時間帯を避けて涼しい服装をして、そして日傘を使うのがおすすめです。直射日光を遮るのは体に入ってくる熱そのものを減らすということ、理にかなっています。男性もぜひ取り入れてください。そして夏になると出てくるのがいろいろな熱中症対策グッズ。ネックリングやハンディファンは使い方や環境によっては有効です。ただし万能ではありません。ハンディファンは気温や湿度が高すぎる日には効果が落ちますし、ネックリングもぬるくなれば冷却効果は弱くなります。でも補助的に使うのはいいと思います。一方で注意したいのがメントール系の冷感スプレーやおでこに貼る冷却シート。気持ちいいという意味で使う分には全然いいんですが、体を実際に冷やす力はほとんどありません。メントールは皮膚にある冷たさを感じるセンサーに冷たいぞーという信号を送っているだけなんです。涼しい感じはするけど体は冷えてはいない。涼しい気がする分暑い場所に居続けてしまうリスクもあるので注意しましょう。あと食べ物飲み物系での対策も。塩タブレットは汗をかいた時の塩分補給用。水分そのものは補えないので必ずお水やお茶と一緒に摂りましょう。スポーツドリンクは水分、塩分、糖分をまとめて補えるので運動中や屋外での作業中に向いています。一方、誤解されやすいのが経口補水液。経口補水液はすでに脱水がある時の対処のための飲み物なんです。予防目的で日常的に飲むものではありません。ちなみにどれぐらい塩分が含まれているかというと、塩タブレットは1粒で約 0.1g、ポカリスエット 500ml で約 0.6g。一方、コンビニの手巻きおにぎりは1個食べるだけで 0.7 から 1.3g。おにぎり1個でタブレット10粒分ぐらいあるんですね。熱中症予防は対策グッズを過信するよりも、まず3食しっかり食べること。地味ですが、これが大事です。では実際に、これ熱中症かもと思った時どうするか。まず、涼しい場所へ移動してください。できればエアコンの効いた室内が理想です。次に、服を緩めて体を冷やします。冷やし方にもコツがあります。氷枕などで首、脇の下、足の付け根を冷やす方法が有名ですよね。手のひらを冷やすのも有効ですよ。でも実際はそこにこだわらずに全身を冷やした方が体温は下がりやすいんですよね。体に水をかけて風を当てるなんてのはまさに気化熱マックスで有効ですよ。ちなみに一番効くのは氷水のプールにドボンなんですが、ちょっとハードルが高いですよね。そして水分と塩分を補給するのも大事。ただしこれは意識がはっきりしていて自分で安全に飲める場合に限ります。ぼんやりしている人に無理やり水を飲ませると気管に入ってしまう誤嚥のリスクがありますので絶対にやめましょう。ちなみに病院での治療も考え方は同じで、とにかく冷やして水分と塩分を補う。つまり現場でやる涼しいところで体を冷やして経口補水液というのは熱中症治療そのもの。やる価値がめちゃくちゃあります。そして最後にこれは絶対に覚えておいてください。受け答えがおかしい。自分で水を飲めない。痙攣している。このどれかがあれば様子を見ずに119番してください。ここはもうちょっと待ってみようかなと悩むべきところではありませんよ。はい。というわけで今回は熱中症についてお話ししました。今回のまとめです。熱中症予防で一番大事なのはそもそも暑い環境を避けること。危ないかどうかは気温ではなく暑さ指数とアラートで判断しましょう。
エアコンは設定温度ではなく室温で26度が目安です。温度計を置きましょう。冷感グッズについては、涼しい感じがすることと実際に体が冷えることは別だと知っておいてください。塩タブレットやスポーツドリンクもいいけど、3食しっかりとるのも大事です。経口補水液は熱中症の予防ではなく対処に使ってください。もし熱中症かもと思ったら、涼しい場所へ移動して体を冷やして飲めるなら水分と塩分を。そして受け答えがおかしい、水分が飲めない、痙攣している、このどれかがあれば迷わず119番です。これだけ覚えて帰ってもらえれば熱中症に詳しくなったと言えるんじゃないでしょうか。暑い日は無理をしないのが一番です。エアコンをつけて水分をとってなんとか無事に夏を乗り切りましょう。というわけで今回の動画が参考になったらチャンネル登録と高評価で応援よろしくお願いします。それではまた別の動画でお会いしましょう。山吹オルカでした。またねー。